掃除機機能だけじゃない優れもの。車載掃除機としても便利なこちらの商品。なんと、布団圧縮もできちゃうんです。ボタンを長押しで電源オン。もう一度短く押すと吸引力アップ。コードレスでどこでも持ち運べてとっても便利。強い吸引力によりかさばる布団や枕がコンパクトに。ごちゃつくクローゼットや押し入れもすっきりすること間違いなし。数分でこんなにぺったんこ。こちらのアイコンをクリック、チャンネル概要欄、リンクからチェックしてね。